はい、こんにちは、団長です。今日はいつもの通りチャートギャラリーを使って9432の NTT でトレードしてみたいと思います。はい、では今日も早速行ってみましょう。今日はこのあたりから。はい、時は1998年ですね。10月5日の月曜日となります。まずは移動平均線の並び見てみましょう。上から紫、青、緑、赤ですね。逆パンパカパンになりかけたといったところでしょうか。このあたりですね、2600円の節目があって、節目割れをして上げられずにもう一度下がってきたといったところですね。上から数えるとかなりの日数が経ってますし、一旦ですね2200円大きく割ってきてますので、ここはですね何もせずにですねノーポジからいきたいと思います。では行きましょう。火水、この後の逆下半身狙いたいですね。木金、週足で見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと大きな下落ですね。上から数えて1週目、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12週目といったところですね。今、先週の時点ですね、大きな下ヒゲをつけて陽線が出てきているといったところです。はい、という形になりますので、ここはですねかなり乱高下してますので、あまりですね手を出さない方がいいかなと思います。なんとなく団長はですね一旦底ついて上昇するかなと考えてますので、ここはですね引き続きノーポジでいきたいと思います。では行きましょう。月、これで下半身ですね、下値切り上げといったところでしょうか。一旦打診買い入れてもいいかなと思うところなので、団長はですね買いポジションを持ちたいと思います。では行きましょう。火水木金、週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと、やはり陽線つけたといったところですね。今下から数えて1、2、3、4、5、6ですね。一旦手締まいしてもいいかなといった場所だと思いますが、あともう一日見てみましょう。これ2400円抜けなかったら手締まいですね。では行きましょう。月、抜けましたね。下から数えて1、2、3、4、5、6、7、8、9、ここで一旦手締まいですね。相場先生の9の法則です。下から数えて1、2、3、4、5、6、7、8、9、ここで一旦団長はですね手締まいしておきたいなと考えております。はい、では引き続きですねノーポジでいきましょう。木金、週足見てみましょう。はい、週足です。上髭ですね、今度は。先ほどは下髭でしたね。で、今は上髭ですね。なかなか価格が定まらないといったところですね。結構危ないポジションですね。今団長はここからここまで取れまして、ここでですね綺麗に手締まいできました。やはりですね相場先生の9の法則がうまくできたかなといったところですね。今は青ブロックですね。60日移動平均線にブロックされて下落してきてますので、ここはですね手出ししたくないですね。次狙いたいポイントとしては、やはりですね相場先生の日大の形での上昇でしょうか。逆下半身もしくは下半身出てくるところまでですねノーポジでいきたいと思います。では行きましょう。月火水、下がってきてますね。木金、週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますとかなり乱高下してますね。やはりちょっとやりにくいポジションでしょうか。この、青ブロックですね、青ブロックを見てエントリーするのも良かったかなとは思うんですが、今ですね価格の節目2200円で下げ止まって陽線出てきてますので、ここもですねエントリーできないかと思いますのでノーポジでいきたいと思います。では行きましょう。月、いいですね。この後の、そうですね、この後の逆下半身狙いたいですね。火、上がっちゃいましたね。水、木、金、失礼しました。今ですね時は1998年の11月の9日ですね。では引き続きのポジでいきましょう。月、ここは結構難しいですね。ダブルボトムのような状態で上がったんですが、本来では上がっていくんですが、今弱いといったところですね。一応逆下半身です。移動平均線が全て右肩下がりになってませんので、少しやりづらいエントリーポイントかとは思うんですが、一旦ですね、打診売りから攻めてみたいですね。では行きましょう。水、木、上から数えて1、2、3、4、5、6ですね。7、金曜日ですね。週足見てみましょう。はい、週足です。横ばってきてる感じでしょうか。価格が結構大きなレンジですね。ここの中で動いているといったところですね。
はい、ということで、頂点から数えると7日目なので、まだですねキープですね。2200円に当たる前で帰ってくる可能性ありますので、次陽線出たらですね、しっかり利確に走りたいなと思います。では行きましょう。ケツ、カー、そうですね、この辺りでやめといた方がいいかもしれません。上から数えて 1,2,3,4,5,6,7,8,9 ですね。相葉先生の9の法則で手締まりしたいと思います。団長はですね、この逆下半身を見て、エントリーしました。寄り付きですので、2350円スタートの、引けが2325円といったところですね。少しだけしか取れてませんが、この辺りはですね細かく、切っていきたいと思います。では引き続きのポジでいきましょう。水、木、これで逆下半身ですね。もう一度売りエントリー入れてみましょう。金、週足見てみましょう。はい、週足です。下髭ですね、ここで下半身に出てきましたので、もしかしたら1回2回3回で上昇のパターンかもしれませんね。はい、この下半身なんですが、今ですね逆パンパカパン中ですので、もう1回ですね陽線ついたら撤退ですね。で引き続きいきましょう。月、悩みますね。カー、水、木、金、月曜日ですね、失礼しました。時は1998年の11月30日の月曜日ですね。1日前に戻ってここで週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと、移動平均線緑が紫と青を抜けてきてしまっているといったところですね。完全に下落トレンドだと思います。上から数えて1週目、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19日、19週目ですね。ここはそろそろ下げ止まってもいいかなといった雰囲気ですが、まだ逆パンパカパン中ですので、もう1日見てみましょう。これですね、緑と赤の物分かれ起こる可能性もあるかと思いますね。では行きましょう。月、火、水、木、ここはなんとか耐え忍んだといったところでしょうか。確か団長はですね、この逆下半身を見てエントリーしてますので、寄り付きが2270円ですね。今の引けのポイントが2225円です。ということで、少しだけ今利益出てますが、逆パンパカパン中ですので、引き続き追いかけたいですね。重要な節目、2200円ですね。ここを割るかどうかだと思います。この時点は上から紫、青、緑、赤、逆パンパカパンですね。この時点も逆パンパカパンですね。で、今もまた逆パンパカパンといったところですので、引き続き下げてもおかしくないかなといったところでしょうか。引き続き売りエントリーでいきましょう。金、戻ってくるかもしれないですね。月、火、水、木、ここは一旦ですね、団長は手控えたいと思いますね。これ2200円で跳ね返る可能性がありますので、売りですね、打診売りをここで入れて結構長いこと持ちましたが、一旦ここでですね、手締まりしたいと思います。はい、ということで、今逆パンパカパンの中のオペレーションですので、本来であればですね、この2陽線で手締まってもよかったかもしれませんね。一旦団長はここで手締まってます。では引き続きのポジでいきましょう。金、月、ここで2200円割ったら売りエントリーですね。か、割らないですね。水、下半身が出たら買いですね。木、金、週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと、底張ってきて底根形成かなといった雰囲気ですね。2200円もう割らないぞといった雰囲気が出てきてますので、団長はですね、この後、綺麗な下半身が出たら買いエントリーしたいですね。では行きましょう。月、割ってきましたね。終わり値としては2190円ですね。ここは一旦売りで攻めて、跳ね返ったら買いでトレンドでフォローしたいですね。では打診売りからいってみましょう。か、水、割れてきてますね。木、今金曜日ですね。週足見てみましょう。はい、週足です。2200円を割ってきたといったところですね。狙い通りのポジションでしょうか。ここの団長のですね、節目割れですね。ここはよく鉄板チャートでもご案内してるんですが、こういった節目を割れてきたところで、まずは売りですね。で、この後ですね、大きく跳ね返る可能性もありますので、跳ね返ってきた場所は、買いのエントリーになるかと思います。という形になりますので、今少し利益出てますし、あとはですね、パンパカパンのオペレーションでいいかなと思いますね。で、引き続きいきましょう。月、火、これで帰ってきましたね。一旦ここで下半身つけましたので、団長はですね、手締まりをして買いエントリーに持ち替えたいと思いますね。打診買いに変えましょう。
水、木、金、はい、ということでここでですねまた逆下半身出てきてましたので一旦ですねこの打診買いはまた切った方がいいですね。はい、このあたりですね少し、やられてはいますが大きな価格の変動ではないので、ここはですね細かくエントリーしていきたいと思います。では引き続きいきましょう。水、木、金、月、火、水、木、上がってきそうですね。金、失礼しました、今月曜日ですね。火、水、木、ここで緑と赤がクロスしました。2200円を抜けてきたといったところですね。一応下半身は成立してますのでここを底張った後の上昇かなとも思いますので一旦ですね団長は打診買いしてみたいと思います。では行きましょう。金、いいですね。週足見てみましょう。はい、週足です。やはり底張ってきて下半身つけたといったところですね。日足週足ともにですね逆パンパカパン、下落目線のところからの上昇ですね。あとは9の法則で手締まいですがこれが難しいのがですねどこを1とするかですね。一番安値ここですね。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12 と数えるのか、そうですねちょっと数えにくい場所なのでそうですねあと数日だけ持って紫抜けることはないと思いますのでこの辺りで陰線出てきたら手締まりしたいと思いますね。では行きましょう。月、火、水、木、金、週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと狙い通りでしたね。下げ止まったところからの、下半身で陽線が出たといったところですね。という形になりますので団長はなかなかいいポジションでエントリーできましたね。この2200円の節目復活からここまで取れてきてるといったところです。この辺りからそうですね下から数えるのがしにくいので次陰線出たらですね手締まりしてもいいかなと思います。では行きましょう。月、抜けましたね。火、逆下半身になったら手締まりですね。水、木、ここで逆下半身ですね。完全に紫ブロック食らってますので、団長はですね一旦、ここで手締まりしたいと思います。今ですね赤の移動平均線が上昇してきたんですが紫の100日移動平均線ですねここに当たって下落し始めてます。これもう一度ここで買ってもいい、失礼しました売ってもいいような雰囲気はあるかなと思いますね。軽く下がった後におそらくこの緑の上昇トレンドからするとここにサポートされて再度上昇するかなと思いますので短期短期で攻めるのであればここでの売りエントリーもあるかなと思いますが団長はですね一旦ここは見送っていきたいなと思います。では行きましょう。月、火、水、これで下半身出たら買いですね。木、失礼しました今水曜日ですね。木、ここで下半身ですね。下げ止まって相葉先生の日大の形で上昇かもしれません。紫抜けする可能性あるかなと思いますので団長はですね一旦ここで打診買いしてみたいと思います。では行きましょう。月、抜けましたね。火、水、木、金、週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと下から数えて1周目2,3,4,5,6,7 といったところですね。緑と赤がしっかりクロスしているといったところなので引き続き上昇トレンドかなと思います。この形はよくありますね。このチャートパターンもよくですね団長の鉄板チャートでご紹介させていただいてますのでぜひですねそちらをご視聴してみてください。はい、ということで今は、ここですねこの下半身見てエントリーですね。下から数えて 1,2,3,4,5,6,78,9 あと2日ですね。行きましょう。月、火、ここで、一旦前の高値ですね抜けてきましたので相葉先生のですね9の法則で習うとここで手締まりなんですが前の高値抜けしてますので団長はですねここはキープしていきたいなと思います。では行きましょう。水、2400円抜けるかどうかですね。木、抜けました。金、いいですね。週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと移動平均線ですね紫と青がクロスしたといったところですが、短期筋でいくと上昇トレンドですねという形になります。ここはですねかなりいい形で団長ですねトレードできたかと思います。一旦ここまで上昇取れてこの下落は一旦ここで利確ですね利確して次の下半身でエントリーして
9の法則だったんですが、前の高値抜けたのでここはですね勝負感でそのまま持っていったといったところですね。あとは、綺麗にですね上昇していくと思いますが、どこかでもう一度ですね下落トレンドになってくるかと思いますので、このあたり逆下半身出た頃に、手締まりしたいと思いますね。では行きましょう。月、これで決まっちゃったかもしれないですね。2500円の価格の節目で寄り付きトライするんですが、陰線つけたといったところです。ただし、前日ですね、前日の終値よりかは高いのでキープしたいと思いますね。いきましょう。火、水、木、いいですね。金、2500円抜けました。週足見てみましょう。はい、週足です。週足で見てみますと、綺麗に上昇してきてますね。そろそろかなといったところでしょうか。下から数えて、1、2、3、4、5、6、7、8、9、そうですね、相場先生の9の法則だとこの辺りで終わりかなといったところですが、なかなか綺麗なチャートパターンですので、この後逆下半身つけるまではですねキープしていきたいなと考えています。はい、ではこの後少し見ていきましょう。逆下半身つけるまでといったところですので、出ないですね。この辺りでしょうか。この辺りでの手締まいかなと思うんですが、逆下半身にここの日でなってるかどうかですが、キープできるとずっと取れてきますね。今日は、ここですね、ずっと取れてくるといったところですね。今日のですねポイントとしては、やはりですねこの辺りでしょうか。この辺りの2200円近辺での底張っているところですね、価格の底値形成のところをしっかり捉えたところですね。この辺りが、団長としてはいいトレードだったかなと考えております。はい、以上今日は9432の NTT でのトレードでした。最後までご視聴いただきありがとうございます。